武田塾中森の参考書だけで合格点を取る方法。はい、それでは今回は東京農工大学の数学の勉強について話していきたいと思います。数学ですが、時間120分で大問が4題で、その大問の中で小問がだいたい3問から5問程度という量になってます。なので、その大問1個につき30分程度の時間があるので、まあ、時間的にそこまで厳しい試験というわけではないですが、ただやはり設問が1個1個多いので、ちゃんと流れに乗ってやっていかないといけないという形ですね。で、出題されている問題、難易度に関しては今、標準問題が多いので、標準的な、まあ、マーチレベルですね、武田塾のルートでいうの参考書をまず完璧にこなせるようにしておいた方がいいかなと思います。で、出題傾向に関しては、微積とベクトルの出題率が非常に高いので、こちらはもう最優先でやっておくようにしてください。で、2016年に関しては、複素数平面と極限が早速新課程の内容ですね、出題されています。で、もともとここに関しては、まあ、数列だったり、まあ、確率だったり、また、まあ、旧課程の行列だったりというところが出ておりましたので、まあ、今後も、そういったよく出る分野が優先的に出てくる可能性は高いかなと思いますので、やはり複素数平面、まあ、あとは数列など、このあたりはしっかり押さえておくことが、いいでしょう。で、まあ、基本的には標準問題完璧に、解けるようにして、おけば合格点、大抵の学部では十分取れるとは思うんですが、まあ、完登したい、点数稼ぎたいという場合には一つ上のレベル、の参考書を、やっておくといいかなと。特にその出れやすいことが分かっているベクトル、微積に関しては、まあ、他の、範囲もしっかり基礎、標準を押さえた上でやる余裕があったら、まあ完登できない範囲に関しては1個上のレベルを追加してやっておくのもいいかなというふうに思います。で、まあ、とにかくその、まあ、問題1個1個が問題数多い分ですね、計算ミスなどをやらかしたりするとそのまま連鎖で間違える可能性もだいぶ高くなりますので、そういう意味で標準問題をちゃんとしっかりミスらずに解き切る力っていう面に意識を向けて対策を心がけるようにしてください。以上が数学の勉強となります。